ような夜だけどどよめききらめきと君も、まだ止まった刻む針も入り浸った散らかる部屋も変わらないね。思い出しては二人年を重ねてた。また止まった落とす針をよく流した聞き飽きるほど変わらないね。変わらないでいられたのは君だけか。無駄話ではぐらかして触れた先をためらうように足踏みしてずれた針をよそに揃い始めてた息がとても